さんこんにちは、室正則です。今日はですね、梅雨の中休みということでございまして、非常に朝から涼しいというかちょっと寒いくらいで、爽やかな一日でした。そんな中、今日はもうね夕方になりましたけど、自宅の庭でですね、庭キャンプ用のテントを張りたいと思います。このテントはですね、もうかれこれどうだろう、15年かもっとなるかな、それくらい前のテントなんですけど、使用したのは確か5回足らずだと思います。よくわかりません。5回足らずだと思いますけどね、まだ比較的新しいんですけど、もうそろそろシームテープとかね、その辺がくたびれてきてるのかなと思いましてですね、このこの夏をですね、ずっと庭に張って、庭用のテントとしてですね活用して、最後終わらせようかなと思っております。とりあえずですね、早速貼っていきたいと思います。コールマンです。コールマンのコネクティング ST ドーム UV プロというテントですね。
一応晴れました。いにしえのテントだけにですね、中がね、ちょっとこう加水分解してるのかな、しようかなぐらいのですね、ちょっとニチャニチャ度が出てるんで、ちょっとこのままですね、天気のいい日に干して、どれくらいね、ひと夏は持たないでしょうね、これね。こちらの方で張って、テント楽しみたいと思います。いにしえです。これ中やっぱり広いですね。4人が楽勝で寝れる広さですね。天井もまあまあ高いです。こちらのテントね、もう売ってないと思いますけどね、購入も多分もうないでしょうね。ということでございましてですね、とりあえずテントは完成です。